こんばんは。足立区のソムリエになる現下町のワイン番長ディセンソムリエ福士です。足立区って言ったらね、世界のたけしさんもね、足立区のたけしとか北野とか言うぐらいなんで、僕もせっかくなら足立区のソムリエって名乗ろうかなと思っております。よろしくお願いします。もうね、あっという間っすよ。もう8月もお盆過ぎて90、11、12、4ヶ月半で今年も終わりっすよ。45になっちゃいますね。早いもんだ。というわけで今日ご案内したいのがこちらです。もうついこの前飲んだかな、感動している、うめえうめえって言ってたんだけど、飲むのが2年10ヶ月ぶりというね、エティエンヌ・ギガール。泣く子も黙る、エティエンヌ・ギガール、タベルのロゼネス2021。ワイン好きな人とかソムリエの勉強したことある人は必ず覚えるんですよ。フランスのワインを勉強してる中で、南仏ローヌ地方に行って食べるっていう産地、ロゼのみ認められてるって、これを覚えるんですけど、食べるってね、ロゼでフランスの中で一番歴史が古い産地で、ギガルの営業の方が言ってたんですけど、多分嘘じゃないと思うんですけど、っていうぐらいね、本当ロゼの産地で、比較的ローヌ地方とか南フランスでロゼを作ってるんですよ。ロゼ文化ってね、日本って本当にまだまだ発展してないっていうのもありますよね。フランスに行くと、それこそパリとかね、あのスーパーに行くとロゼワインってずらってあるんですよ。だいたい南仏ラングドックとかで安く低価格帯のロゼがいわゆる日常に飲まれてたりとか、パリの街中に行ったりするとシャンパーニュとかスパークリングじゃなくてロゼでまずは乾杯とかいうのがあったりとか、国柄フランスってロゼ飲む文化あって、それに比べては日本はまだまだだなと思うんですけど、実際ロゼの生産者に行くとやっぱりフランスでもロゼは季節商材って言ってて、なかなか作りづらいとか売りづらいみたいなのがあるみたいなんですけど、ロゼ大好きソムリエの私が、あの人生で2位に挙げたいロゼワインって今言ってるんですよ。タベルのロゼ、まず1位はもうこれダントツというか、これロゼの中でこんなこだわって作ってんのってないなと思ってて、それがシルバンパタイユのフルウルトロゼピノノワールです。あ、予想通り。ヴィンテージのニュアンスがやっぱ出てると思いますね。17はすごいエレガントの年だったんでね、やっぱ19も20、来年のも結構濃く出てんじゃないかなと。バラですね、これこの前も言ってるんですけど、バラ1万円未満なんですけど、1万円でももしかしたら安いんじゃないかなと思えるロゼのワインです。もうこれはやばいんですよ、本当。なんかロゼというかね、普通ロゼってセニエ法って言って皮とか加工とかを一緒に醸して色をこうやって出して、途中で皮とかを出すと赤ワインと白ワインの中間になるっていうのが基本の作り方なんですけど、シルバンはねジュースにしてそれを混ぜるっていうね、すげえよみたいな。でこのタベルはね、ほんと普通にさっき言った醸す方法で、比較的ロゼの中でもめちゃめちゃ色濃いめなんですよ。味濃くて、あの2年10ヶ月前に飲んだ時もこれはなんて飲み応えあるロゼなんだなと思った記憶があるんですけど、3番目がザコルさんのロゼです。あれもめちゃくちゃ良かったよな。やっぱねザコルさんも南仏らしい、南仏のブドウってね、これもブレンドなんですよ。ブルナッシュとかシラーとかカリニャンとか、やっぱ骨格もしっかりしたロゼだったり、安いっていうね、ギガルの食べるのもそうだし、ザコルさんのロゼも味をしっかり醸し出してる、薄くないロゼ、爽やかなロゼっていうのもね、白ワインっぽい酸も出ててめちゃくちゃ美味しいんですけど、はい、2年10ヶ月ぶり。 Let's change to Rosé. Rosé, we have the appellation Tavel. Tavel is a very interesting appellation because it's one of the oldest Rosé in France. Tavel is always very deep in color, as you can see, and powerful. It's not a refreshing Rosé, that's a gastronomic Rosé. We have nice aromas, nice aromas. Strawberries, blackberries. Ah, すごい。マルサネとかと違う、全然違う。はい。そうなんですよ。めちゃめちゃガストロノミーですよ。では行ってみます。下町で飲む、食べる。はい、濃厚濃厚。濃いっすね。ちょっと香り冷えてるから、もう香りはね
黒い果実、グレープフルーツジュース 100% の香り、巨峰の香りみたいな。でその中でやっぱちょっとね、酸ですね、やっぱ柑橘系の酸っていうのもまだしっかり感じられますし、ちょっと上げたいかな。ちょっとこの後マリアージュとかやってきて、ゆっくり温度を上げつつ飲んでいきたいと思います。ではまず2年10ヶ月ぶりに食べる。めちゃめちゃエキス注入してて、飲んだ瞬間香りはほんとね、バラ、アルコール感じる糖度があります。糖度、アルコールが高いと糖度を感じるニュアンスが出るんですけど、しっかりエキスを注入してますね。ロゼワインというか赤ワインって言ってもいいんじゃないっていうぐらいの濃厚さ、皮のニュアンスもしっかり出てるし、結構やっぱ 12% 以上はあると思います。それでいて赤ワインの21年のギガルとか飲むと、もうマジ渋すぎて、バランスは悪くないと思うんですけど、今飲むべきじゃないよねとか思うんだけど、しっかり注入させたロゼになると、こんな若くてもまだまだ飲めるっていうね、しっかり濃厚さも苦味も担任も感じれる、なおかつバラっぽい感じにアフターが綺麗に酸が乗ってくる、これこそ最高級のロゼでしょ。僕の中でベストはラタトゥーユだったんですよ。ただ週末とかもいろいろ忙しくて料理も大して作れてないので、おすすめのこちらを合わせたいと思います。ガスパチョですよ。マレ・ノストルムさんかが輸入してる、レストランさんとかからもしかしたら、無添加のガスパチョですね。ほんとスペインのガスパチョって感じで、めちゃくちゃうまいなと思ってたんですけど、はい、濃厚っすね。キャロットジュースみたいな感じですかね。トマト、キュウリ、ピーマン、玉ねぎ、オリーブオイル、ビネガー、食塩、ニンニク、加工でんぷんだけ入ってる、無添加じゃなかったですね、はい。いや、ほんとね、ガスパチョってそんなむずくないんでね、自分で作ってもいいなと思うんですけど、日持ちもするしね。レストランさんとかだとアミューズでたまに出てきたりするけどね、やっぱ作り置きもできるし、食欲もそそがれて爽やかだし、いいんですよね。うまい。ニンニクとビネガーの味わいがしっかり出てて、玉ねぎとかね、ちょっとハーブっぽいニュアンスもあって、めちゃくちゃ美味しい中で、明太フランスをそのままかけちゃって、恒例にいってきます。アフターには明太の味わいが乗ってる中でいってます。マリアージュポイント88、全然普通に美味しいねって感じで、マリアージュに行ってないから88なんですけど、食べるめちゃくちゃしっかりした感じなんで、赤ワインに合わす感じのがやっぱいいと思いますね。なんとなくね、そんな気もしたんで、もう一個用意してきました。はい、スーパー閉店間際に買ったマグロ尽くし、全部マグロです。これでネギトロっしょ、この海苔がね、意外に食べるに合うんじゃねえか。お醤油で合わないわけないっしょ。うん、お醤油の塩味もしっかり乗った中で食べてこれはね、マリアージュポイント90いきました。なぜかというと、まず白ワインだと臭みが出ちゃうみたいな魚ってあるんですけど、こんだけね、しっかりボディがあって苦味もあるから、まず臭みが出ない中で、マグロの旨味、油っぽい感じとか旨味っていうのがふわって持ち上げてくれる感じ、油感、マグロの油感っていうのがさらに出てきて、食べるの苦味とか甘さとか酸も口に残ってるんだけど、お互いがめちゃめちゃ浮遊してる、最高っす。握りでもちょっといっていきたいと思います。イトロ軍艦のが良かった、締めにも忘れる、食べるのをぜ、2500円プラスです、よろしくお願いします。エティエンヌギガルに